クアラルンプあらラブティーを買いました。良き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 クアラルンティーですね。ドキッとしました。プールの写真本当、あれはジュリアが撮ってくれました。素晴らしい足をありがとう。私足で生きていけばいい。じゃあ足選抜こんばんだい。こんばんだい。足選抜だったら入れるかもしれん。どの写真だか分かんない。星さんこんばんだい。まだ帰ってないよ。インマレーシア。将軍さんこんばんだい。たくいさんこんばんだい。こんばんだい。今回はマレーシア長いね。やばい状態が完全に壊れた。あ、私もマレーシアでめちゃめちゃやばかったんですよ。水着良かったって言ってくれるみんなが。お、よかった。やっと。出さない予定だったんだけど。テムさんこんばんだい。こんばんだい。やった。間違いじゃないから足はもう無理だ。ダメ？足選抜ならいけるんじゃない？足軽じゃなくて足。おみ足選抜。わかが。ください。ここだけメールに入れなかった事案だったんですけど、誰かもう重くて。ケモタンこんばんじーん。グラビア選抜は無理だね。ごちそうさまでした。お粗末さまでした。グラビア選抜は無理だよ。 TGIF ジュリアじゃない？それは出るとしたらピスカプリンセスだよ。だって目指してるの、キスカを目指してるからグラビアはジュリーだよ。何ですか？なんか国内のメンバーにドリアンのチョコを買っていこうかなって思ったんですよ。そしたらもう箱の時点で臭くてやめました。もうやめた。もう本当に陳列してるだけで臭い。箱でやばいんですよ。マジで本当に臭くて通ったらもう匂い、いやもうやばかったよね。本当にガチでやばくて匂いがびっくりしちゃったよ。私のはですね、もうちょっとお待ちください。しばし怒られちゃう。もう絶対隣の人に殴られちゃいますよ。スポーツやってるとスタイルがいい。自分のスタイルがいいと思ったことがない。さっきのツイートでご飯3杯食べれる。本当？やったね。こんばんだい。くらもんさんこんばんだい。へへ。ご飯3杯食べて、じゃあちゃんと画面を前に置いて食べてください。ちょっといろんな写真はあったんですけど、今回載せたのはあの写真です。で一応ランチ機も撮ったのでツイートなんですけど、ちょっとはあの Wi-Fi の関係でみんなのやつが見えないんですよ。申し訳ないことに画像が出てこなかったりもするから。ホークさんこんばんだい。見てないならいいけど見れないんだ、ごめんな。正面待機。8月1日じゃないな、8月の3日かな、一番近いので。で、釣りたいと思います。シュールストレーミングというやばいやつが北欧にあります。フィンランド。見てないならいいよ。どのやつ？髪色のやつ？正面。クラファンの特典が届いた。あ、そうそうそう、それがすごい気になった。フォトブックとか。あとお箸がかっこいいなって思った。チョップスティック見てね。後々面倒なこと。メガネ族が好き。もうみんな画面は見えるんだけど奥の文字が見えなくなっちゃうから、ちょっと今だけかけてます。紙じゃないやつか、ちょっと見れてないな。タグ付けしてくれてる？タグ付けしてくれるか、リプでくれるなら見てると思います。湯飲みがまだ、うーん、ニシンの缶詰腐った、やばそう。ドリアンと一緒。お箸使うのもったいないような、使わないともったい、使わないともったいないよ。どうなんだろう、保存しておくべきなのかな。
分からん。使った方がいいよ絶対。お箸なんてそうそう壊れんからさ、多分大丈夫よ。今日はお団子です。お団子です。たなしゅんこんばんざい。もともとおたさんのリプでやってたことで、それにあるメンバーが反応しただけ。気にしないで、日本帰ったら見るよ。数日眺めて使います。ぜひいっぱい見てください。みつきちゃんざーいざーい。にっしーおつみょんおつみょん。にっしーにっしー。手紙が染みました。あ、よかった。だってコメントで言うってことは見てほしいってことやろ。だから見るよ。カイトくんヤッホーヤッホー。マサルさんこんばんざい。インマレーシア、アイラブクアラルンプール。メイちゃんだよカイトくん。あ、ハルカワ推しみたい。あゆちゃん推しです。早くメイさんにライブ中遊んでほしくて震えてます。メイもみつきちゃんに会いたくて震えるわ。メガネっ子メイちゃんです。怒るよ。そんなメイが怒ることなんだったら怒るよ。おやすみショークさんありがとう。チューさんこんばんメイこんばんメイありがとうございます。え、かわいいメイちゃんお強すぎて勝てない。勝てないだろ。でかわしやで。もう空港着きましたか。ん、空港航空イエーイ。こっちのね、さっきスタバを食べました。スタバを食べました。え、スタバ飲みました。ブラックティーラテ。よくわかんないんで来て笑った。水着セクシーメイちゃん。セクシーだった？嘘。ある意味ごめんなさい。どういうこと？結構困らせた。どういうこと？無事帰ってきてね。頑張る。私は頑張らないけど、飛行機さんに頑張ってって言って。みんなでファイトー頑張れってみんなで言ってください。私はちなみに飛行機が苦手で苦手でとても苦手です。めっちゃ苦手やで。めっちゃ苦手やからスタイルがいい。そんなことないよ。私自分ムチムチやなって思ってさ、足が大根みたいだなと思った。そう、めちゃめちゃ得意な飛行機なんですよね。飛行機やだな。100% 安全って言ってほしい。さっき落ち着いたよ。お、おかえりおかえりおかえり。来てくれてありがとうね。マレーシア家事よ。太ももの筋肉に焼けました。ムキムキだよ。空手やってたからね。空手もサッカーもやってた。空手、サッカー、ソフトボールとかいろいろやってて、チアリーディングもやってた。日本で会おうな、日本で会おうな。プールすごいとこにあるの。そう、いや室内ではない、屋外。特典はどうも動画、それかもの、動画とかかな。お待ちください。そういうのがいいのです。本当？僕は 100% 安全ですよ。 100% 安全なの？優勝じゃん。すごすぎる。チアリーディングしてました。 Go Fly Win って。あれ、プールの縁はなんかここまでがプールだとしたら、
こうなって、ここにもう一個、まあ、もうこれがプールでしたらこうやってもう一個あって、ここがちゃんとありました。落ちても大丈夫なやつある。メガメイ、メガネメイちゃん、かわいい、ありがとう。優勝してしまった、みんなすまん。は100% はもう信頼の証だよ。高校でですか、あの部活でやってました、チアリーディング。国内メンバー本人に聞いた方が早いと言われたとさ。そういうこと。え、ライブ行ったの。ムヒロさんこんばんだい。落っこちたら死ぬだろってずっと思ってました。落っこちないよあれ、一応大丈夫だよ。ウィってやっても死なないぐらい。どういうこと、挟まり、意味がわからん。タジオテキシ、タキシ、タキシ、テキシ、タジキ、タジ、タジシ。そんな人いないよきっと。みんな足褒めてくれるよね。私は自分のパーツの中で足が嫌いですね。だけどみんなは褒めてくれる。プラマイゼロだね。配信で聞いただけ。アホなん？ライスチアン、お土産買った。お土産買ったよ。結局はお金残ったし。会いました。この、なんか横から。あ、え、ふみ、ちょっと顔消す前に来て。あ、別に大丈夫、それは。なんと、おそろちー。え、顔シェフがやっぱ可愛いよ。でも口紅塗ってないでくれよ。見て、うちらやばくない？可愛い。かわいい。来た来た来た。やばいやばい、来た来た。もう一人いるんですよ。でもさ、3人ともバラバラだよ、席。ほら、面白くないじゃん。3人一緒にいるからこそさ、でも、アビコちゃんのやつが一番高いんですよ。ここにあって、あ、ツインタワー乗ってんだよ。え、そう。しかも、マレーシアまで入ってんの。え、これ何リンキット、何リンキット、知らんリンキって、え、やばい、見てないリンキット、うちら10ですよ、これ300円。なんなら260円だね。やばいよ、知らんリンキットだったか。アビコさん、笑うって言ってる。ね、本気すぎる。いや、あのね、シャワー入ったんですよ、はい、空港で、はい、で、ちょっといいシャツ買おうかなと思ってたんだけど、うん、でもなんとかここで買うのももったいないなと思って、これ買うてもうた。いや、こっちの方がもったいないでしょ。もっとあったでしょ。だってさ、だってホテルさんが持ってたやつさ、69リンギットでしたよ。だから絶対それぐらいするってことですよね。70ぐらいはやる、あるとかで。2100円とかさ、どうすんの。たっか、それぐらいだよ。だって絶対、だってこれ2枚買うと1枚ついてくる、はい、そればっかり考えてて値段見るの忘れちゃった。やっぱ頭悪い人じゃないですか。頭悪い人だった。頭アホや。これが可愛くて買っちゃいました。イエーイ。ちなみにちょっと、はい、え、やっぱ生地の厚さが違う。全然違う。違う。違う。透けてるやん、こっち。そうだよ。そう思ったんだよね。透け見えてる。バカみたいな T シャツ着よって。やったもん。ふみちゃんにタンプレもらいました。スイカのカバン、スイカって書いてあるの。私がウォーターメロンジュースが美味しいって言ったから。阿部子さんのは美術館のやつ。これ高かったよ。ね、絶対高い。高くないよ、そんなに。え、高かったですよ。15リンギットぐらい。ツイッターも買ったよ。え、本当にさ。そんなようなの持ってますよ。今度いっぱい持ってるよね。絶対履かない。中身周りもいっぱい持ってるし、阿部子さんもいっぱい持ってるの。こういう変な靴下。絶対、絶対に。レインボーロードやばい。絶対に履かなさそうな。2枚で。あ、出た。買うと1枚、はい、無料。1枚無料で、これの2枚を買って。これだってもう一人のスタッフさん持ってました。服部さんに1枚あげちゃおうと。ほらほら、書いてある書いてある。何これ、いくら。これ60、高い。70。うちらの T シャツ、うちらの T シャツ7枚も買えちゃう。うちらの T シャツ7枚買えますよ、うん、これ7枚買えよ。しまったね。全然悔しがってない。絶対悔しがってないよ、うん。はい、ボスのシャツ買ってくればよかったかな。2万円だったわ。高っ。でもね、これで帰るか。そうですよ、皆さんこれで帰るんで。みんな笑ってる。吉祥寺までこれで帰るから全然余裕だよ。吉祥寺ってバレたよ。みんな知ってるもん、ね、あ、そっか。よし、バイバイ、はい、顔面落としてくる。顔面落としてくるね。アンパンマンみたいだね。お菓子を買いました。メンバーにあげようと思います、お菓子は。だからみんな吉祥寺に1週間ぐらい貼ってたら、子
この T シャツ着たアベックさんに会えるかもしれない。一日限定や。一週間着てほしい。家から着てんのそれ。絶対着なさそう。もう着ないですよね。着る着る。絶対押し入れない。みんな着てくれるって。リリースイベントとかに来てほしい。リリースで着ようか。しかも全部黒っていうこの逃げですよ皆さん。そうだよ。この黒いっていう。これかわいい。金に黒はかわいい。ずるい。ドリアンのお菓子は買わなかったです。臭くて。じゃあ本当にドリアン。ちこ本当。じゃあ皆さん怒ってください。本当にドリアンバカ食べさせてきて。あゆみすごいいっぱい食べてた。あゆちゃんのあゆちゃんずっともう途中でドリアンって言った瞬間にガンって本気で叩いてくる。本当に叩いてくるからすごい。吉祥寺ドリアンタピオカのドリンクを飲んでた。ドリアンなんだっけ、ティーライブっていうマレーシアのタピオカ屋さんでドリアンミルクティーみたいなのがあって、それが半額なんですよね。うん、うん、でもあのデポカードを使わないと半額にならなかったから。そうなんだ。だから今日飲んだんですよね。飲みました。なんか多分誰かが動画を撮ってるんで。うわ、楽しみにしてよ。すごい。あれでしたね。アイスが。アイのリアクションがすごく面白い。アイちゃん毎回新鮮ですよね。毎回まずいまずいって言ってて、あゆみちょっと飲んでみって言うと毎回飲むからね。もう汗びちゃびちゃ多分あゆちゃん。リリーベで着るみたいです。皆さんぜひ。アビコさんお土産くれってみんな言ってる。ドリアンのね。はい、ドリアンのなんか買ってくれば今のうちに。私が買うんかい。もうあと3点なんとかしかないですよ。頑張った頑張ったけど100円無駄にしちゃった。あ、そうだ、マレーシアのフライヤーちょっと持って帰ってきちゃった。あげてもいいですか。いいってみんな。じゃあマレーシアのフライヤー欲しい方いたら声かけてください。持っていきますね、リリーベから。すごいですよ、めちゃめちゃ。もう本当にでもすごいお金をかけ、綺麗なフライヤーを作っていただいたので皆さん楽しみにしててください。だって配っちゃいけないって言われたもん。そうですね、いっぱい作って1日目2日目頑張ったんですけど配っちゃダメですって言われて。マレーシアチェアシ持ってるの誰なんだろう、わかんないけど、とりあえずエサーラは持ってます。 3.15 違うよ、 3.6 とかワンチャンなんか買えるんじゃないかって思ったけど無理でした多分。3点何ぐらい。ドリアンは特典券何枚ですか。今回特典会はね、そんななんか特別特典的なのはないんですけど、多分あれですね、特典券1枚でタイの遠征企画のチェキポイントに加算されるみたいです。1枚でチェキポイントと同じ。何言ってんですか。何言ってます。そう、用意したけどお店の中だったから、パビリオンっていう、パビリオンっていうお店の中のステージだったから、お店の人に迷惑かかっちゃうからね。メガネメイちゃん、アビコさんにそんな変な格好で帰んなよって言われた。お風呂上がりみたいな格好しやがって。そうだよ、俺全然歩いてる人とちゃうやん。もっと小綺麗にしてる人いる。めっちゃショートパンティ。日本の方が多いし。確かに自販機で飲み、自販機が見当たらないけど。ベンディングマシン、ベンディングマシンがないですね。お金飲み込まれて終わりやつ。それふみちゃん飲み込まれちゃった。ふみちゃんお金入れたのにね、全然帰ってこなくてね、めっちゃ面白かった。120円。いや今回なかったね。楽しかった、めちゃくちゃ楽しかったです。しかもなんか過去一美味しかったご飯がっていうレベルで、いろんなご飯が食べられた。葉っぱが美味しかったですね、野菜炒めみたいな。野菜炒め美味しかったよね。髪色めっちゃ変わったね。うーん、美味
普通の金髪。あ、この袋に入れるってこと？わお。ちょっと。開いてないじゃん。ダメダメ、開けちゃう。開けたら持ってこない。じゃあこれダメ？ちょっとダメだって。ここに入れてあげようか。あ、ダメダメ、もう入れたらもう色が変わっちゃうぞ。ダメですよ、それ楽しいみたいな。さっき着陸、さっきお借りしたの。これだけ持ってきたら入れてもらえる。おかえり。黒く出せなくてマジ帰れんかと思った。私のそうだよ、現金大事やで。日本ち行ったらちゃんと名古屋の予約する。待ってるな。クラファーの T シャツ届きた。あー、よかった。え、どんな T シャツなの？メイラも見たい。およし飲みたかったね。またポイシーの気持ち。今の私はとても近い。ただいま。めいちゃんに聞きたいことあるからおしゃべりしよう。ねえラリンちゃん、納豆だよね。あ、やっぱ一枚欲しい。納豆食べたいね。配信してんの。飲み物を持ち込みませんって言ってたけど、方がいいかも。こうしないとダメだ。ここで買わないとダメだ。そう、なんか特別なところで買って袋に入れてもらえないと。 CD ジャケットの背景のデザインがモチーフ。へえ、欲しい。何？ T シャツ、うん、CD のジャケットの背景デザインがモチーフの T シャツなんだって。え、そうなの？え、めっちゃ欲しい、あれ。え、ちょうだい。でもこれ開けちゃダメだ。ください。ちまだだよ、ちまだに。ちまだと。え、これここに置いていいですか？うん、もらいます。うん、めちゃくちゃ美味しい。これ美味しい。美味しい美味しい。およし、美味しい。うまみちゃんって感じ。みんな楽しそう。山田いるんですよ。山田いますよ。え、なんでなんでこけたの？なになになに。あゆちゃんがすってんころりんしたよ。あゆちゃんめっちゃ転んだよ今。めっちゃぼちぼちに。これおよし、およしグリーン。美味しかった。美味しい。およし持って帰りたかったな。ちまだだよ、めいのちまだだよ。この1週間ね、しまだと一緒にいることが多かったです。誕生日プレゼントでくれるの？ちょっとうれ。あゆちゃんね、今ねただただふざけて、ふみと一緒にふざけてたらこけました。ただ普通に歩いてたらこけただけ。え、ちょっと意外とこうやってやってましたよ。あの靴ほんとブカブカ。なんでスリッポン入ってきたんだろう。美味しいというジュースを見ながらガリガリ君、ガリガリ君、ガリガリ君。およしうまいで、めっちゃおよしって感じ。およし、およしって。え、なんかマレーシアのお菓子買った。なんかネットで調べたら出てきたから。そう、パスタのお菓子。ラーメン、ベビースターラーメンチキン。1件10枚でマレーシアのキーホルダープレゼント。おあれ、箸もくれるの？俺のね。え、それ箸くれるの？マジで？みんなでもちゃんとクライドフォト食ってんやから、ちゃんと持ってきいや。1個。あ、そうなんですか。元気やで、島田。ほんとめっちゃ嬉しい、ありがとう。仙台かどっかで転んだん誰だったっけ。仙台で転んだん誰？ジュリア？仙台。なんかもう転んだって言ったらジュリアとかしかいない。どこで得点券10枚っていくら？1万2000円ですよ。だって1200円やから。本当ありがとう、めちゃめちゃ嬉しい。まだ CD 売らなくてもいいでしょ。配信してるから売らなくていいでしょって。配信で言ったらもうみんなびっくりしちゃうよ。みんな今何枚ぐらい持ってんのやろ。でもポイントカードつかないんでしょうね。え、あれはないんですか？じゃあなんかあの蕎麦とか食いに行く。タワレコ新宿店さんだからね、安心安全の。フォトブックくれるの？やば、嬉しみ。転ぶといえばジュリアみたいな転びそうな歩き方してるもん。あゆ、あ、ジェリー、膝が上がってない、膝が上がってない。せーの、膝曲げて。なんで？下手くそですね、歩き方が。歩き方が、それは鳥だよ。私、ジェリーが転ぶ理由が今日判明して、膝が曲がってないっていうことだから、こうやって歩けばいいんだっていう。いや、意味がわからん。25年間ぐらい生きてきてさ、
なんでそれを今気づくの？ディズニーのなんか漫画何？さあもうそろそろね、マレーシアともお別れですよ。さあ道ジェリーあだよ。でかかった。どうしたの？ちょっとさ、キスか出さないで。あの、映ってダメだろ。そうです、これ着てる人じゃないとダメなんで。なんでか、顔顔顔顔顔やばい、すげーしかないけど。ジュリア、むくんでますかって言われてるよ。あれ、誰？ちょっと誰よ、そのコメント誰よ。カズキくんが、ジュリアさんむくんでますかって面白い。ジェリーの行動に意味を求めてもダメだって。ジェリーさん、そうモデルの時かっこよかったんですよ。最初出てきた時ジュリーかっこいいなって思って見てたのに、自由な時になった瞬間スキップしやがって。仕上がって。もう泣きそうだったのに涙引っ込んで笑いしか出てこなかったよ、ジュリーちゃん。一回やって、ちょっとスキップしてみて。そうやって言われるとできないわ。もっとできるスキップできないリズム。こんな感じでメンバーいつも仲良くやっております。今私もスキップはできる。なんかやってほんと下手っぴなんですよね。でも普通にしたらできるんですよ。あれ来た28 OK。 じゃあそろそろ終わりたいと思います。また日本でみんなに会えるの楽しみにしてます。以上、バンドジャパン石川家の伝道師安原芽衣でした。バイバーイ。フミ直伝のスキップですよ。ジュリアのスキップ配信今度やりますね、日本で。お待ちください。バイバーイ。おっちゅ日本で待ってて。